これお願いしたいんですけど。帰れ。昔のことはとやかく言わねえよ。でももうこれ以上彩子ほっといてもらえませんかね。子供じゃねえよ。ちゃんと好きになったんだよ。あのままずっと一緒にいられたらどうなんだろうって。よく考えて。これからはそうすればいいよ。みんなでバカな話とかしてさ、笑ってさ、嫌なこと全部忘れてさ。